駅、バス停、目的地、ブラブラ。保沢の滝、無料の駐車場に駐車して15分ほど歩いて滝を見に行きました。滝壺のたもとまで向かえます。熊出没の注意書きはありませんでしたが、銃声のようなものは聞こえました。保沢の滝の鑑賞は、別の動画にまとめましたので、ライブ感はそちらをご覧ください。
ご鑑賞ありがとうございました。風景をお楽しみいただけましたでしょうか。ご興味がございましたら、チャンネル登録をお願いします。